皆さんどうもこんにちは、ピピン AP 生き物チャンネルです。今日はですね、海水水槽のことでですね、ちょっと動画を作ろうと思うんですが、私この海水の水槽をセッティングした経緯としまして、一番最初ね、カラッパね、袖カラッパのガルベス君、今は亡きガルベス君がここにいたんですけれども、今はですね、もうガルベス君は死んでしまっていなくなっております。でここでですね、ヤドカリちゃんをね入れて、ガルベス君がいなくなった後、ヤドカリちゃんたちを入れて飼育している状況になってるんですが、どうやらですね、ちょっとね厄介な生き物が大量発生してるんですよ。海水魚の飼育をしている方とか、あとサンゴとかね、やっている方であれば、これめちゃくちゃ厄介な生き物らしいんですよね。私はね正直知らなくて、なんか生えてきて、あ、ちょっと可愛いなと思ってしまったんですけれども、見る見るうちにですね、いっぱい増えてんですよ。なんか知らんうちにな、所狭しと生えてるんですよね。でね、その正体がこれです。これこれ、なんか俗に言うカーリーと言われるやつらしいんですけど、これがですね、なんかたくさん生えてきました。多分ガルベスさんの動画の中ででも何度か触れ、なんか何回か言った気がするんですよね。なんか生えてきましたっつって。はい、でカーリー、通称カーリーですね。でちょっと調べたんですけれども、セイタカイソギンチャクっていうイソギンチャクの仲間なんですってでめちゃくちゃ可愛い。一個だけ多分ね、今正面に映ってるでかいやつが一番最初に出現したカーリーだと思うんですよ。カーリーちゃんでね、ライブロックを購入してきて、私ここの水槽に入れておいてたんですけど、その頃から、これもライブロックから生えてますよね。その頃からですね、出てきたんですよね。なのでやっぱりね、ライブロックから侵入するケースが多いとのことです。でなんで厄介なやつなのかっていうことなんですけど、どうやらね、イソギンチャクなんで、ちょっとね毒があるみたいなんですよね。毒性があって、サンゴとかそういうのにちょっと触れたりするとサンゴが死んでしまうらしいんですよね。なんでサンゴを飼育している方にとっては大変厄介なやつらしいです。バチクソ増えてるんですよ。はい、ちょっとね、ライブロックを購入して、こうほら見て、ほらコカーリーがいっぱい、ほら、あ、今にもカーリー化しよう、まあもうしてるけど、ほらこれが大カーリーですね。でこれが中カーリーぐらいでここにほらコカーリーがいますね。ちっちゃい、ほらこの上にも、ほら見て、うわー、カーリーが、カーリー畑になってるんですよ。やば。この、あれ、ここにも映ってて、あ、この小さいかけらの、ほら、ちっちゃいかけらの、ライブロックにもカーリーがついている。ほんとね、あ、ほら、フィルターのところからも生えてきてる、カーリーが。やばくないっすか、これ。カーリー畑になってるんですよ。あ、かわいい。これちっちゃいイソギンチャクです。あ、違う違う。これヤドカリです。かわいいでちゅねー。ちっちゃい。食わないのかい。いやー、そうなんですよ。カーリーね、イソギンチャク。で、毒があるんですって。これ痛いんかな、触ったら。クラゲはね、クラゲは痛いんですけれども、イソギンチャクって触ると痛いか。なんか子供の時とか、磯でイソギンチャクがちょっとあれですけど、ブジュってやってた気がするんだよな、磯に生えてるやつ。あれは大丈夫なのかな。ちょっと興味が湧いてきたな。ちょっと触ってみようかちょっと触ってみましょうか。痛いかな、人差し指で。あー、カーリーが、おっ、あ、引っ込んだ、やばっ、何？生きている。
感じないな。うわうわ、嘘。え、嘘嘘。ちょっと待て、これもちょっと触ってみよう。うわうわ、すごい。あれ痛くないな、チクとも何も刺激ないな。ちょっと電気っぽいのがピリピリってくるのかと思ったけど、ああ、ちょっと待って、爪の間に今ちょっとピリリとしたのが来たぞ。これなのか。え？あ、あ、今来た。嘘。ちょっと待って。カメラが今なんていうの？なんていうの、このここのところに、なんていうんだろうな、すごい弱い電気がチクチクってチクチクってなった感じですね。ちょっと怖くなってきたな。ふいふい、毒出しの、おお、あ、こいつ来る、こいつ。やばい、カーリー電気ショック。いや、やばいね、カーリー電気ショックですね。ちょっと微弱なやつが、この人差し指のこの爪の間かな、ここのところにちょっとピピッ、チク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 じゃないんだよな、ピリ、柔らかい柔らかい、超絶柔らかい静電気がささってくる感じ。これ後で痛くなったりしないよな。いや、あとカーリーが思いのほか奥まで入り込むっていう、こいつですよ、この穴、この卵巣、これ卵巣生えてるよね、これ卵巣ですよ、これ、このあの臭いやつ生えてますね。こいつあれドイツだっけ、すごい来たの分かんなくなっちゃったな、こいつかな。これカーリーやべえな、毒だよ、毒というか何なんて、毒なのかな、やばい、これちょっとカーリー畑になっちゃってるんで、これ駆除しないといけないよな。調べたんですけどね、駆除するにはちょっと薬品を使ったりとかするのが一番いいみたいなんですけれども、ちょっと私薬品使うの嫌なんで。でね、いろんな生き物いるからさ、カーリーめっちゃ生えてんな。ということで、ちょっとね、近いうちちょっとカーリーちゃんを有効活用できる生き物を探してみようと思います。まあ、有効活用って言ってもカーリー駆除なんで、カーリーを食ってくれる生き物ですね。それをですね、ちょっと探してまた見つかったら動画を作ろうと思います。はい、今のところですね、ちょっとこの海水の水槽、うちにある唯一の水槽なんですが、カーリーまみれになってます。最初可愛いと思ってたんですけど、ちょっとどうやら厄介者のようで、触ったところにね、ちょっとピリッとしました。カーリーちゃんね、皆様は、まあ普通こんなカーリー畑化しないと思うんで、気をつけてください。では今日は以上です。また次の動画でお会いいたしましょう。